時間です。マリテンです。コアンです。はい、本日は重大発表ということで7月、マヨタイプロデュースでオンラインスクールラプリスタートです。おお、再スタートって感じなんですが、まあ、ラプリ、聞いたことある方、初めて聞くよっていう方は多分いらっしゃると思うんですけど、ラプリっていうのはもともとコアン先生やってましたよね。はい、そうなんですよ、はい、私が立ち上げた業界初のオンラインスクールという形で、まあ、動画でね、この業界の知識っていうところ、まあ、講習動画ですね、はい、が見て学べるよ、スマホ一つで気軽にっていう形なんです、新しいですよね。そうなんですよ、講習受けた方だったら分かるかとは思うんですけれども、はい、まあ、何か学びたいって思っても、この仕事って普通のね、一般の社会とかだったらね、何か知識つけたいと思ったら、なんかそれ用の本がビジネス書が、本屋さんにいっぱいあるとか、ググってもたくさんこう動画も出てくるだろうし、いろんな書籍がね、出てくるだろうけど、まあまあこの仕事はね、ないじゃない。はい、でもやっぱり人間が成長しようと思ったら知識をちゃんとつけないといけない、でも学ぶ場所がない、まあだからそのためにもね、講師さんっていう方たちがいらっしゃるけども、その講師さん、ほとんどが東京にいる。そしてまあまあお値段も高い、いや、めっちゃ高い人いますよね。そうなんだ、めっちゃ高いよ、ね、まあ、当たり前なんですけどね、だって熟練の技を教えてくださるわけだから、高くて当たり前とは思いつつ、自分がね、こう働いた何日分だと思っちゃったりなんかして、そうですね、やっぱりね、なかなか予約も取れないだとか、確かに学ぼう、変わりたいと思ってもハードルが高すぎるっていうところで、私が、動画で全国どこでも自分のスマホ一つで見れるようにしようという形でこのサービスを始めさせていただきました、ラプリ、本当画期的だなとは思うんですが、講師の方がメインで3名いらっしゃるんですよね。そうですね、私とマットだとかの技術を教えてるすみれ先生ですね、マヨタイも出てますね、出てくださってます。あと写メ日記自撮り講習士のティナ先生、はい、マヨタイも出てくださってますよ。この3人で行わせていただいてて、基本的には月額で毎月新しい動画が12本、それぞれの先生たちが4本ずつアップしているっていう形になるので、特にまあ人気の動画って言ったら実技系ですね。いや、私ね、全部見たんですよ。まずすみれ先生のマット技、あれさ、なんかいいん？こんな見せてもらっていいのかなみたいな、で、結構衝撃を受けました。いいんです。いや、本当にちゃんとマットの上で泡もちゃんと作って で、男性モデルもいて、で、きちんとここはこういう理由でこうやってやっていきますよっていうのが見れるの。そうなんですよ、足の位置だとか重心のかけ方だとかっていうところを全部動画で見れるようにして、なんならなんか現場で見るよりかは巻き戻っても見えるし、そうですね、なんか分かりやすかったと思う。そうです、そうです。こういった講習、実技系の講習では基本は撮影 NG になるので、そっか、そうなんだ。その場に行ってもう見てメモを取って絵描いたりだとかして、まあなるほどね、で脳内叩き込んで実践やって何回もやって、で1回じゃ出たらもらえないからもう1回やるだとか、ものすごい一つの技じゃ習得しようと思ったら、まあ、時間も労力もお金もかかってしまうっていうところがあるけど、このラプリだったら動画で繰り返し見れるので、まあ、なおかつね、あの地方に住んでる方とかでも自分のね、スマホ一つで待機室で見れちゃうっていうところで、あとは人気の動画だと、まあ、ティナ先生は写メ日記のね、そうですね、講習やられてますけど、動画も結構すごくて、めちゃくちゃ細かいですよね。はい、そう、私なんかその場で打ち込んだりしてますよ。あ、打ち込んだりしてます。じゃあ今日は何々の何系の写メ日記書いていきますみたいな、こんな感じでみたいな、実践でやったりとか、どういうことを意識して書いてるのかっていうところをやったりだとか、あとまあ自撮りとかだと、まあポージングだとかで実際に撮った写真とかっていうところも動画に当て込めたりだとか、あとはまあスマホのね、あの画面録画で、実際どんな風に映ってるのかっていうところも、あれは結構衝撃的、なんか実際に撮れる写真の構図と裏側が見える、そうですね、全体の構図すごい分かりやすかった、動画で本当に学べるようにっていう形で、あれで3人目のコアン先生は、私はもう基本的に
メンタル系だとか幅広いジャンルをやっておりまして、はい、もちろん実技とかだと、うん、ベッドの講座、うん、ね、はい、もう快楽座学っていう、あ、見ました、見ました、ちょっとドキドキしちゃった、うん、このマヨタイチャンネルでね、うん、一緒に情報発信はしてるんですけど、まあ、YouTube はちょっと規制が厳しいっていう、いや、あれは絶対無理、もうあれ無理なんですよね、でもすごかったです、どれも濃い内容だなと思いました、無料でね、発信できる媒体はあるんですけれども、うん、規制がかかってしまうとかっていうのがあるので、うん、そこはラプリ、はい、で、業界女性だけしか会員がいないっていう、うん、クローズドの場だからこそ学べるっていう状態ですね、はい、そんなラプリなんですが、うん、まあ今回マヨタイとコンビを組むわけなんですが、はい、うん、何が変わるのというリニューアルですよね、リニューアルでございます、まず一つ目としては、はい、月額5000円で毎月新しい動画12本、うん、プラス過去の動画3本も見れるので毎月ですね15本の動画が見放題になります、うん、そしてあと1本ずつですね、単発の購入ができるようになりました、はい、今の、旧サイトでも過去分って言ったら100本くらいあるんですけれども、うん、やっぱねお声があるのがどれ見ればいいか分かんないよね、もういっぱいありすぎて分かんないみたいな声をちょっといただいたので、うん、まあ、そういう方たちは例えばね、私はデリヘルだから、うん、ちょっとマックの動画はそこまで使わないから、うん、ティナ先生の写メ日記自撮りのだけ欲しいっていう単発の購入でしたら、うん、サブスクが5000円なんですけれども単品だと500円から2000円ほどのリトリーズナブルなお値段でご提供させていただきます、うん、そう、私はねそれね、うん、ずっと作ってくださいよって言ってたんですよ、そうなんですよ、この1本見たいんだけどなみたいなとか結構あって、うんうんうん、そうですよね、欲しいタイミングもあるから、欲しいタイミングね、欲しいのだけ欲しいんだけど、うん、みたいな感じで思ってたので、うんうん、実現して嬉しいです、いや、ありがとうございます、はい、またその実現までにはですね、はい、ちょっとこのサイトの構成が変わりまして、はいはい、そっか、システムが今回使ってるサイトが変わるんですもんね、はい、そうなんですよ、で新サイトですと、単品の購入っていうのが可能になりまして、うんうん、今回のちょっとリニューアルにあたり、はい、旧サイトの動画っていうのは、うん、過去の動画がちょっと見えなくなってしまうんですけれども、うん、新サイトの方でプランに入会していただいた方には過去の動画も毎月定期的に無料でお届けするっていう形になります、うん、なおかつですね、この新サイトなんですけども、うん、ちょっとどうしてもねカードの決済で、はい、あのビザマスターがちょっと使えないっていう場合がある、はい、何のサイトを使ったかピンときちゃいますよね、最近ありましたね、ありがとうございます、はい、で、ただどうしてもビザマスターしか私持ってないんだよっていう方は、うん、旧サイトの方はビザマスターが使えますので、うん、こちらでご登録いただいて OK です、うん、ただその新サイトの方が特典がね、うん、買ったりだとか、はい、個別でね購入ができたりはするから、うん、新サイトで決済システムいろいろあったりもするので、うん、まあ、それで使えるものがあればそっちでね、うん、移行していただけるといいかなって感じですよね、そうですね、あの新サイトの方が特典としてはまず500円お安くなります、あ、確かに、そう、旧サイトだと5500円なんですけど、うん、ちょっと新サイトだと5000円ジャストにさせていただいて、あと掲示板機能がついておりますので、はい、熱いですね掲示板相談とかできてる、あ、そうです、そうです、うん、ぜひね、なんかいろんなねこのトピックっていうものを作ろうかなって思うので、うん、例えば今月の目標設定のページだとか、あとは朝のつぶやき、はいはいはい、ちょっとした愚痴とかでもいいですし、はい、なんか一人でねこうモヤモヤ抱えちゃうっていうのがやっぱり一番ストレスかかってしまうので、共有できた方がいいですよね、うん、この業界女性だけの掲示板っていうところを作らせていただきました、うん、とあと今後オフ会も開催しようかなと思うので、どうしてもねこの業界ってまあ一人のお仕事になるから、うん、でも他の女性の意見を聞くってすごい大事だと思うんですよね、うん、一人だけだと本当孤独感がね、うん、強まっちゃうし、うん、なかなか抜け出せないものもね出てきて、うん、でも誰かの意見聞くとね、うん、それがスルッと抜けるそうなんですよね、ありますからね、なんで実際ね、あの私たちもセミナーやった時にあのシェアタイムを設けて他の女性とね、うん、意見を交わすだとか、うん、あとその後オフ会だとかで、うんうん、飲み会だとかやった時に結構参加してくれた女の子が、うん、本当に女の子とお話できて、うん、すごい勉強になったっていうのがね、うん、あったので、ちょっとこのこういったコミュニティ機能のを作りたいっていうのがありまして、オフ会うちら行けますよね、あ、行けます、あ、そうだよね、バレンタインサ
しくお話ししたいなっていう流れがあります、ね、アルコールは出るんですか？あ、アルコールももちろんです。みんなで飲んじゃいましょう。ちなみに今回リニューアルっていうことだと思うんですが、なんか特典とかはあるんですか？あります。その新サイトの方であるんですよ。はい、うん、なんと私、はい、マリテンさんの接客講習動画をプレゼントします。ひえー、私とマリテンさんタイプがね、それぞれ全然違うんですけれども、うん、例えば私だとプロ接客、うん、でマリテンさんの場合だと恋人接客。うん、どういう流れしてるのかとか、どういう雰囲気、どういう会話、はい、どういうこと、うん、なんか中身気になりません、うん、本当の接客動画、もう見たことないもんね、普通他の人の接客は。そうなんですよ。それをですね、実際に、男性のお客様呼んで撮ってる動画があるんですけれども、うん、それを解説付きで皆様にその動画をプレゼントをさせていただきます。なんで私のテクニック講座とマリテンさんの恋人接客講座になりますね、うんうんはい。これはあれですよ、入室して、うん、会話して、はい、でシャワーに行くまでのものと、はい、あとはピロートークとお別れ際ですね、ですね、最初から最後まで全部セットですよっていうところの流れの接客動画になっております、うんはい、あと他にもありますか？はい、あります。なんと私ですね、マリテンさんに超絶お願いをしてあの動画を作ってもらったんです。なんとスマタ講座でございます。これはですね、うん、ちょっとこう、まあ、事情がありまして、うん、まあ、マヨタイでスマタの動画出したんですよ。出しましたね。つい2ヶ月くらい前に、うんうんうん、あの、18件になりました。バンカカチャーだよね。消しました。ダメになりましたとか、うんうん、もうスマタってわかんないから、確かにすごい好評でしたね。よかったっていうコメントすごいついたんですけど、怒られて消したんですね。なので、うん、まあ今回ね、こうラプリで出していただけるということなので、もうちょっとリアルにして、そうですね、ラプリはそういうの OK なので、わかりやすいものを作りましたので、はい、うん、そちらを入会特典として、まあ無料でね、はい、プレゼントさせていただきます。うん、はい。あと、そしてまだあるんですよ。はい、まだあるの？実は。うん、X のマニュアルをまた無料の特典でお付けさせていただきます。すごい、ジャパネット高田みたいですよ。この X マニュアルなんですけども、最初から最後までお伝えしようと思って、うん、もう、はい、コンセプト決めから、はい、で初期設定のプロフィールですね、うん、バナーとかヘッダーだとか、うん、基本の情報のところ、うん、そして日々の投稿、バズる文章、はい、そしてバズる写真っていうね、はい、ところまで、うん、全部フルセットのマニュアル本を手厚いな。7月、8月入会してくれた方限定でプレゼントいたします。はい、ちょっと早めにね、入らないとですよね、うん、あ、そうですね、うん、ぜひね、7月入会してくれてずっと継続してたら7月からの動画がずっと見れる状態なので、な、うん、例えば8月入会しちゃうと7月の動画見れなくなるんですよね、うんうん、個別で買うしかなくなっちゃうわけですね。そうです、個別で買うしかないので、ぜひね、こういった特典っていうところがあるので、ぜひ7月に気になる方は入会していただければなと思います、はい、そんなラプリなんですが、うん、どうやって入ったらいいんですか？お、概要欄にリンクが貼ってありますので、うん、公式 X の方からご案内が出てるので、ぜひ見てください。あと一応、サンプルもございます。い無料動画で、スミレ先生の例えば泡作りだとか、うん、ティナさんの写メ日記の書き方だとか、はい、あと私の接客のコツの動画だとか、目標設定だとか、はい、というところでも無料で、へぇー、動画で。じゃあもうそれ見に行くだけでもいいですね。あ、それだけでも全然すごいためになる動画ですのでね。うん、ラプリ再始動ということで。そうなんですよ。マヨタイとコンビを組んでやっていければと思うので、うん、よかったら見てみてください。うん、これからも皆さんがお仕事に役立つ情報をどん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 、うん、出していくので、うん、ぜひこれを見てすぐに実践できるものしか動画で上げてないので、うん、このやってみるっていうこの実践力がやっぱ日々の成長につながっていくので、ぜひ今ね、伸び悩んでる子とか、今もっとねレベルアップしたいという方はこのラプリを活用していただければなって思います。はい、なんか一人でね、うん、悩んでる子が少なくなったらいいですね。本当、うん、それではこの動画面白いと思った人は高評価、チャンネル登録お願いします。またお会いしましょう。バイバイ。